はい、ということで、どうも、エルザーレトです。今回、アンダーテールやっていきたいと思います。あ、始まってしまった。ドーンということでね。アンダーテール、話はいろいろ聞いてたんですけど、実際にするのは今回、初見です。で、そうですね。一応今回、スイッチ版でしていきたいなと思ってます。音の操作もなんかすごい、ここで書いてあるのにシンプルだね。で、このゲームのコンセプトが、誰も死ななくていい RPG っていうことだったので、そうですね、RPG にしてはすごい珍しいかなと思ったので、できるだけそれに沿って、やれればいいなと思ってます。で、まあね、ドット絵っていうことで懐かしさもあるので、結構楽しみなんですよ。なので、まぁ、ちょっとね、いろいろ、ちょっとやっていきたいなと思います。それでは早速始めましょうかね。じゃあゲームを始めると。はい、名前ですね。落ちた人間ってことで僕になるのかなってことなんで、そうだね。やっぱここは、何文字まで入れるのかな？あ、違う違う、こっちじゃない。スペースはない、ある？ない？ないね。名前は、エルザでいきたいと思います。いつも通りですね。それでは、ね、早速、ないよね？スペースないよね？ないよね。じゃあ、早速、始めていきましょうか。エルザ、じゃあ行きまーす。はい、ん？この女の子かな？おう、ああ、落ちたところからもう始まる感じなんだね。ドット絵。かわいいね。まあ、顔の色が黄色っていうのが何とも言えない感じはするんですけど、まあやっていきましょう。ちなみに、プロコンでしてます。ほう、いきなりドアが。花？はあ、暗いね。はい。まあそうだね。優しいじゃん。はい。教えるってそういうこと？あ、アナログ OK だね。あ、はあ、はあ。はい。いや、さっき、ね、倒さないっていう話してたんで、レベルが上がると倒さないといけないよね。まあまあまあ。ほう。愛ね。へえ、あ、そういう感じで略してるんだね、このゲームはね。まあ欲しい。まあ欲しいけど。嫌だね。お前絶対悪いやつやろ。ほら。だって、ねえ、お前明らかに悪いやつじゃん。あ、そう？あ、助かった。はあ。なんか、ロトの紋章っぽいね。はい、分析の管理。あ、トリエルさん、ありがとうございます。
え、そんな頻繁に落ちてるの？ああ、まあでも助けてもらったから良さそうな人だね。さっきの花の野郎とは大違いだな。知らないふりして、あれ、ほとんどの人が当たるってこと？そしたらなんかゲームのシステム的にちょっと面白そうな感じだね。へえ。普通に嫌な予感して受けたけど、あれどう見てもハートの割には白くて攻撃的なもんだったよね。これは？ほう。あ、セーブ。じゃあ今日の配信ここまでっていうわけにいかないんですけど、まあちょっとね、ゆっくりやっていきたいなと。トリエリさん、ちょっと待ってよ。いや、え、クラス、まあまあ、そう、出れないからそうなんだけど。あ、へえ。謎解き要素もあるんだ。ああ、そういうことね。中間の道を歩まずね。全くそのまんまやった。心を変える。ん？どういうこと？ああ、そういうことか。あ、まあ。優しいねお、こっち？次やる。申し訳ない。もう一回ちょっと。あ、はい。変わらないね。でもこれさ、他の人間来た時襲われるよね。動かない。ああ、でも脅せないとね。そうだね。さっきのがバトルになるのかな。ほう、へえ。じゃあ説得みたいなもんになるのかな。ほう、助けを待ってねか。ダジャレね。あ、いえ、わかりませんでした。じゃあ、やっていきましょうかね。マネキン。はい。で、選択は、まあ、こう選べるという感じですね。でも、避けろみたいなこととかね。まあ、さすがにアイテムないよね。落ちてきた。行動。分析話す。じゃあ話してみましょうかね。まあそりゃそうだよね。あ、いいのこれで。防気力。あ、一応装備持ってるんだね。包帯でも怪我してんじゃん。あー、待ってよー。お？ほう、早速か。分析。カエル持たない。まあ。プリムさん、目が怖え。まあ、でも、ちゃんと正解だったってことかな。おう。え？あ、はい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 。ルートが決まってて、それ通りに動けるってことね。
優しいね。てかゲームのキャラが結構優しいのかな、モンスター自体が。あ、でもちゃんと消えるわけね。ほう。へっ。やいや。よくね。端まで歩いていく。はい。長いなぁ。ほう。この世界でも携帯はあるので、スマホじゃないんだね。え、あ、この先行くなってこと？私だ。なんかないかな、アイテム。怖えよね。あ、でも、あ、行けない。なんか入った、はまってしまった。こっち、私だ。英語だけじゃなくて、どうしよう、持っていけばいいのかな、本。いや、おせっかいすぎるだろ。くどくって。包容力がある感じだね。じゃあちょっとこれをどうなるでしょうかと。何でもいいんだね。でもまいか、うん、なんか従ってた方がいいのかな。にしても音楽もいいね。なんか、ビット音っていうか32ビット音になるのかな？ね、あのドットの時の音楽でやっぱ、こういう音の方がいいよね。今のこう、最新のゲームのやつの音もかっこよくて好きなの。なんか今いたね。今なんか出てたよね。戻ってみよう。なんだ今の黄色のは。さっきのクソ鼻じゃねえよね。にしてもあいつなんか悪そうな感じだったね。だってあの白いのどう見ても尖ってたしね。I love って感じじゃねえよね。変化なし。もう一回挨拶してみよう。そうそうそう。落ち葉の山。これもしかして電話して。行くしかないのかな？一応ダッシュはできないんだね。うん。まあ、さっき後ろの黄色いやつは気になるけど。これちょっと戻ってみようかな。ま、せっかくだしね。
ちなみにこれって2周目とかあるのかな？もう序盤でそんな話するわけにいかないんだろうけど。まあでも。すごい。一応通れ、いけなくなってる。おぉ。刺さらないようになってるんだね。さあ、こんな感じで。あ、マネキンさんは一回だけなのね。かわいいね、あのマネキンなんかね。顔が。この看板の後ろなんか、うん、前やね。セーブポイント。落ち葉ね。なんだっけ、さっき落ち葉の王がなんとかって言ってたよね。なんか朝栗みてえな感じのこと言ってるね。クッションになっててあんな薄いので。そうか。もう行くしかねえのか。もう10分ぐらいブラブラしてたんだね。あ、違う、間違えた。いやーにしても、不用心すぎるよね。もうまんまだもんね、トラップね。じゃあ、ちょっと、トリエルさんには悪いですが、約束破っちゃいますか。いや、結構耐えた方だと思うけどね。あ、全然、この辺り早送りしてね。なんか絵が綺麗だから、これだけでも全然楽しいね。くるるる、あ、電話、はい。見てんだ。落ち葉、あ。泣き虫。繊細すぎる。はい。どうする？おおほう。あ、キャラにちなんだ攻撃方法なんだね。今、蝶だったよね。びっくりした。あ、逃げ出したからいいのか。倒したかと思った、イミッシュ。シュワーって。あれ、音怖えな。できるだけ、コンセプト添えたいんで、無駄な殺生はしたくないんだよね。君は？あ。うじうじとしか。慰める。ケロケロケロ。人間さん、聞いてケロ。モンスターのバトルのこと、いいことしてあげるケロ。行動、あるんだね。ああ、やっぱ基本的に見逃してほしいだから戦わない方がいいんだね。一つどうぞ。じゃあもらおうかな。モンスターめインフォットハート10。へえ、あ、ドロップは捨てるだね。一つだけにしとこう。ちゃんと約束は約束だしね。じゃあ、もう一回。ほい。カエルもつらい。ゲロゲロ。ん？
お、そうか。照れてる。かわいいね。おーおーおおおの割には、の割には攻撃ちゃんとしてくるんだ。戻すとどうなの？ブルブル。あ、じゃあこれも単純に見逃す方がいいのかな？あ、お金はもらえるんだ。面白いね。ダメージ見事に食らったけど。まあ、明らかに罠が。ですよね。わーい、落ち葉だー。名前が、この白い時、さっき広かったよね。あ、はあはあはあ。なんか黄色くなった時に初めてって感じかな。てるてる。おほお。あ、そういう感じ。これで、ああ、で、逃がすができるわけね。そうきたか。あの隙間からどう考えても人間出れねえだろう。ああ、僕だ、バタスコかな。シナモンいいんだけどね。あ、ちなみにシナモンは、冷え性にいいんで、皆さん、寒い方は飲んでくださいね。飲んでください、食べてくださいか。飴もいいですよ。あ、もしかしてシナモンの方が良かったかな。嫌いじゃないけどね、美味しいよね。香りが独特で、なかなかの匂いは好きです。ただバタスコちょっとね、どっちかって言われたらね、やっぱバタスコがいいんだよね。照れてこっちはね、もうほんと動きがカエルだね。もう一回。三つが押されること、灰色の岩、四つのうち三つが押されることを望む。はい。ん？まあ、押せばよかったのかな？ですよね。途中まで OK だった。あー、いい。で、上行って下行って。落ち葉を踏まないでね。はい。踏んだバチが。にゃーってお前カエルだろ。あ、で、振ったパターン来る。こうの方がいいかな。ああ、なるほどね。お金ゲッチュ。落ち葉踏まないでってことだったからね。やべ、どうやったっけ。こう行って、こう行って、こう行って、こう。お。あ、もう少しか。なんじゃ、カビ。あ、でももう、調べてみよう。いや、失礼。ちょっと咳の方が。ハッタがプルプル、みずみずしい。でも、脳みそはない。まあ、言い方ひでえな。ごぼごぼ。まあ、逃がすか。なんか、
戦ってる感が全くしないよねって言おうと思ったら、あ、意外とでもエンカウント高いんだね。ここ OK だね。読んでました。心理だいぶ読んでんな。三つのうちって書いてあったよね。そんなにわざわざ動かなくてもいい感じだね。4円、3つ動かさなくていいのがある。あら、ありがとう。あら、優しいのね。おお。ありがとうね。あぶね、びっくりした今の。まあ、とりあえず。そう思った。もう決意のやり方がわかんない。あ、ネズミの鳴き声。いや、皿の上乗せろよ。これ絶対なんかいるよね。無理。うん。無理やり動かすしかないのか。失礼、ちょっと喉の調子が悪いんで。さあ、寝たふりするか、どかしてみるか。目がかわいいね。あ、逃がすしかなくなるんだね。ボスってこと？あー、分析。あー、曲いいね。ユーモアのセンスはないようだ。うわあ、そういうこと。受けないね、それ。それは受け。じゃあ。はは。ほう。あぶねえ、攻撃はしない。ま、さらに褒めてみよう。ははは。あれ、涙？面白いね。ちょっと見てて。はあ、お前すげえな。うん、面白い面白い。もっと励む。あれ？ずっと褒めたら、道譲ってくれたね。こっちは？あ、右先なので、上。はい。どういうこと？
18。ほう。ほう。まあ、7ゴルドしかないから。雲がね、僕雲嫌いなんだよ。ああ、やっぱそんな名前か。サイダーマズミ。どういうことや。そんなことできるんだ。フレーム、はあ。そうだね、君たちからしたらカエルが欲しいよね。あ、やっぱそうなんだ。はあ。そうだね、とても便利。はあ、そういうことがあるってことね。はい。スイッチは一つだけ。左上に行きたいけど、隣なんかあるね。グーグーがいるね。は？なんだよ、このマリオに出てきそうなやつは。ベジトイロ、ジモンスター前、食品局に未登録。理想的な朝ごはん。はい、おーおー。いや、喋ってるじゃないか。さっさ。今、とりあえず信じて触ったけど。はい。あーっていいわけね。出るの、はい。こっちはいいから、分析。同調性、話す。一人にさせるといいのかな、もしかして。片方だけ逃がせれるのかな？ありのままって最高。あ、へえ。かわいかったね、最後ね。じゃ、グーグー。ね、もうこういう。消えるんかい。なんかあのキャラかわいいね。これでいいのかな。フレッシュモニ。ちょっと待って、あれ、あいたい。あれ、もしかしてクラウドダメな感じ？うん、緑ね。いて。逃げれるね。4ゴールドでかいなこの色よね。もう一回いいな。ここ。おー、今ギリ当たらんかったね。満足したかな。この、なんかここまでだったら全部降りたいね。
なんかある。あ、一応当たれるんだ。ふざけたが多分イロアスタリボン見つけた。ほう。あ、へー。はあはあはあ、で包帯が外れると。で上武器があるっていうのがまたね不思議だよね。誰も殺さなくていいって言ってるのにね。まあでもここら辺までだったらまだ全然難しくない感じなんだよね。でも意外と避けるの大変だな。あとはこれってプロコンでしてるけど、なんかジョイコンだとコントローラーの操作って変わるのかな。なんかちょっと調べてみようかな。端の扉は出口にあらず、入るために視点が変わるのみ。あのカビくんが悪いやつっていうのがまた面白い。はい、怒んないのかい。で視点が変わる。あ、はあはあ、見えないか見えないかって言った瞬間あーってことは見えない状態で触るとスイッチが起動するってことか。はい、これを、あ、いいスイッチ、はい、押してでトゲがってにじり寄ってきた。おぉ。ルークス。からかん、あ、よかったお、これ名前ギリじゃん。向かいウォーカーでしょ。おほほほ、あぶね。からかわないで。いい、追ってくるんかい。おー、5ゴールドでかいね。赤いスイッチね。はい。じゃあ最後黄色かな。アップってー。じゃあ言いたいけどアップで買った今、今の。どうしようかな。結構きついね。ほうほう。D な。これ一体ずつ減らした方がいいのかな、もしかして。もろこし。複数相手だと結構辛いね。ここだっけ？ほい。押しましたぜ。なんだこの十字架のマークは。ほう。
サンキュー。おう、あ、枯れ葉なんだこれ。うん、はい。どんな決意の仕方だよ。ってことで、ちょうどいい時間になりましたね。っていう感じで、アンダーテール、こんな感じでやっていきます。ね、正直弾幕ゲーは苦手です。はい。グラディウス系とか、ああいうの昔やったんですけど、まあ、クリアできないね。っていう感じで、まあ、ね、じっくり楽しみながらやっていければと思いますので、またお付き合いいただければと思います。それじゃあ、今回はここまで。チャンネル登録の方もぜひお願いします。またブログなどもしてますので、そちらも、読んでいただいて僕のことを知っていただくと、とても楽しいかなと。あと嬉しいですね。ので、ぜひ、お願いします。それじゃあ、またねー。